ずっと撮ってくださっている佐藤明先生です。佐藤先生です。あのめちゃくちゃ私10年ぐらいお願いしてますよね。なんやかんやで昨日のピラミッド の, あの不思議な妖精写真を撮ってきたので、これからミュージックビデオの、ウーマンの明るいバージョンが出来上がる予定なので、はい、また楽しみにしていていただければと思います。めちゃくちゃお上手に料理写真の人間を撮ってくださったです。佐藤先生です。ありがとうございました。そしてひょこっとそちらに座っていらっしゃる私のあのサックスの先生、倉持望先生、一瞬立っていただいていいですか。はい、ありがとうございます。望先生は今回ツアー神戸、あと横浜も全部あの一緒に入っていただいて、曲ほとんど変えていきます、どこのツアーも。なんでまた2人の演奏聞きたいよっていう方は、神戸、横浜でお待ちしてますので、どうぞいらしてください。ありがとうございます。先生、ありがとうございます。はい、そして、今回の初間プロデュースを手伝いしていただいた川田修さんです。はい、あの本出したい方ね、優しい出版会のおやさんにあのぜひお願いをして、あなたの出版の夢を叶えてください。ありがとうございます。はい、そして昨日、スタッフメンバーですね、先ほどお話をいただいた、日村海さんですね、はい、いろいろと私の事務方一緒に部屋に泊まってやっていただいてます。ありがとうございます。はい、で、うちのサロンメンバーの、左側から、川野若葉さんです。よろしくお願いします。お菓子めちゃくちゃスペシャリストのお菓子の先生です。隣の方もスペシャリストのお菓子の先生で、高橋京子先生です。いつもありがとうございます。はい、そして、大下香織さんですね。はい、昨年2回、こちら2回目ですよね。はい、はい、ずっといつも全部来てくださってます。本当にありがとうございます。そして、司会のパンチ、椿由美子さん、司会の今日ありがとうございました。何といっても楽しい対談トークのお力を添えをいただきました。改めまして増田光弘先生でございます。ありがとうございます。そして新人なのに態度がでかい下妻という子でございます。ありがとうございます。今後も2人の対談を楽しみにしていてください。来週からよろしくお願いします。はい、はい、ということで、こちらの方でご挨拶の方を締めさせていただきたいと思います。本当にですね、あの皆様のおかげさまで8冊目まで来ています。で、9冊目の表紙はもう決まってます。で、原稿がやっと6月30日にお渡しして、これから詰めていって神戸にはお渡しできるように間に合うようになってます。ちらっと言うと、そちらの方も AI と集客のお話を書いているものなので、表紙がまたキラッキラな感じになりますのでキラッキラに運気が上がるように年末年始に向けてね、いい感じの方になると思いますので、楽しみにしていてください。はい、来れる方は、あー、ごめんなさい、非常に協力をしていただいたそらさんです。でよかったら何で検索すれば一番簡単に見つかりますか。 Facebook が一番渡辺そらです。はい、Facebook 渡辺そらさんでやっていただくと、着物ドレス出張着付けとかもやってくれますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございました。そんなドジなところもあります。はい、ということで、じゃあ本当に締めていきたいと思います。皆さん本当にありがとうございました。さっきね、黒子さんも言ってましたけど、著者が読者の方がいて初めて著者になれるので、良い本を届け続けるためにもですね、本は売れ続けなくてはいけませんということで、ぜひ皆さんの応援、私たちもそうですけれども、著者の人、これからなる人、すべて皆さんでね、うまくいくように、愛の循環、オーラ元気を送ってやっていただければなと思いますので、ぜひぜひ今後とも応援ご協力どうぞよろしくお願いいたします。本日はありがとうございましたということで、二次会の方も手配ができていますし、またそこでぐだぐだとたくさんいろいろと喋れると思いますので、語りたい方はそちらでやっていただくということで、この会場を閉めていかなくてはいけない都合上
場速やかに、ご退場をお願いしております。それ終わった後私たちも爆速で片付けて追いかけていきたいと思いますので、はい、ぜひ喋りたいことは外で喋ってくださいということで速やかにね、ご退場の整理の方のご協力よろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。私あそこの出口のところで皆さんお見送りだけします。